任期満了に伴う丹波市長選挙が今日告示され過去最多となる現職と新人の合わせて5人が立候補しました立候補したのは届け出順にいずれも無所属で新人で元市議の前川慎介さん現職の林時彦さん新人で前市教育長の岸田隆弘さん新人で元市議の小橋昭彦さん 新人人でで農業のの岩崎正義さんの合わせて5人です今回の丹波市長選は6つの町の合併で丹波市が発足して20年となる節目の年の選挙で過去最多となる5人による選挙戦となりました。 選挙では、林市長の組織運営の評価や人口減少下でのまちづくりの方向性、それに農業振興策などが争点となるとみられ、激しい激しい論戦が繰り広げられます。丹波市長選は兵庫県知事選挙と同じ日の今月17日に投票即日開票されます。